昨年活動10周年を迎えたボーカリスト層によるフォースフルアルバムセンスオブワンダーを掘り下げるインタビュー企画。第1弾のに続き、今回の第2弾では層のソロインタビューで今作に迫る。センスオブワンダーは様々なボーカロイドクリエイターとバンドマンというシーンを超えたソングライターが集う作品であるが、中でも注目したいのは層が手掛けたタイトルトラックだ。彼が作家を招かずに作詞作曲を行った楽曲は約4年ぶり。彼の作曲欲が再燃した理由は、ボーカジオ2023でタッグを組んだヒグマとの出会いだった。彼のソングライティングへの思いや充実感、アルバム制作に関する制作背景と彼のクリエイティビティを掘り下げていこう。この人に作ってもらいたいとアタックしていく。センスオブワンダーは、ソウさんの音楽センスが発揮された情感を揺さぶるアルバムでした。作品のイメージはどのように固めたのでしょう？そう、まずアルバムを作るときはいつも誰に曲を書いていただきたいかを考えまくって、その瞬間に思いついた人たちに一か八かでとにかく突撃しに行くというやり方をとっていて、かっこ笑い。その瞬間に思いついた人ということは、人選は直感的ということですか？そう、直感ですね。こういう曲が欲しいからこの人に頼もうとかではなく、この人に作ってもらいたいと思いついた好きな人たちに上から順番にアタックをしていくイメージです。その中でバンドさんとボーカロイドクリエイターさんが半々ぐらいだといいかなとはざっくりと思っていました。自分のルーツにはボーカロイドはもちろん日本のバンドもあるので、確かに前作ソリューションではそうそうたるボーカロイドクリエイターの提供曲の中に川谷絵音さんが作詞作曲をした「常夜灯」がありました。そう、ソリューションの時もバンドマンの方に楽曲提供を依頼している歌い手ってあんまりいないなと思って川谷さんにお声かけさせていただいたんです。それがきっかけで、もしかしたら他のバンドマンさんも受けてくれるかなと今回チャレンジしてみましたね。だからコンセプチュアルなアルバムではないんですけど、モチーフやビジュアルは自分の好きなものにしたいという気持ちがあって、それで宇宙のイメージとセンスオブワンダーという言葉にたどり着いたんです。センスオブワンダーは SF 作品等に触れた時に湧き上がる不思議な感覚を指す言葉ですよね。そう、宇宙を想像した時の高揚感が得られるアルバムにしたかったんです。子供の頃からスターウォーズも好きだったし、学校の授業で天体が扱われるたびにすげえって感動するくらいには宇宙が好きで、ファーストアルバム「水層」「レグルス」のジャケットも星をモチーフにしていたり、自分の根本にあるものなんですよね。宇宙って想像してもわかんないくらいのとんでもないスケールじゃないですか。そうですね、私たちが今生活している地球もものすごいスピードで自転しながら公転もしてるんですものね。それも本当に不思議で。そう、そうそう、そうなんですよね。正直意味がわからないかっこ笑い。宇宙のことを想像し始めると、宇宙のことを考えた時にしか生まれない感情というか、他のことに触れた時とは本当に全く違う、それでしか得られない感覚があって、そうすると「そもそもこの世界って何なんだ？」みたいなところまで行き着くじゃないですか。言葉では言い表せないその感覚はロマンにあふれていてすごく好きなんです。創作も無限大なので、そういうところが宇宙と通ずるなと思っています。確かにソウさんが発信する音楽は言葉で言い表す際に繊細さが必要なので通ずるものがあると思います。
ポップだけどどことなく切なさがある曲も多いので、そう、音楽もドストレートよりもちょっとどこか違う要素同士が入っているものを好きになることが多いですね。アルバムも毎回バラエティに富んだ内容になるので、特定のジャンルを好きになるタイプというよりは、それぞれのジャンルでこういう感じの好きな曲があるっていうタイプかもしれません。この前友達には浮遊感がある曲が好きだよねと言われて、確かになと思って、王道のコード進行ではなくちょっと外してふわっとさせたものが好きな傾向にはあります。アルバムにしか入っていない知る人ぞ知る名曲みたいな、そうそうそうなんですよね、かっこ笑い。インパクトのあるシングル前とした曲よりは、音楽好きな人に刺さりそうな絶妙なニュアンスが散りばめられた曲を好きになるタイプではあります。ただ歌ってみたでもそうなんですけど、選曲は好みだけを貫いていくよりはしっかりバランスを取りたいなとは思ってます。もちろん自分の好きなものを貫く人はかっこいいんですけど、僕としては自分のやりたいこととみんなが聞いてくれるものをいい塩梅でやっていくことが大事だと思っていて、そうすることで自分がやりたいものや聞いてほしいもの、好きになってほしい音楽性も聞いてくれる人に届けられるんじゃないかなと思うんです。